こんにちは、黒田和義です。今日もご視聴ありがとうございます。今日はですね、ハイハットの裏のこの足石、これがですね、まあ最近やった曲、ユニゾンスクエアガーデンの曲、まあ、あの子たちめちゃくちゃうまいね。めっちゃかっこよかった。すごい苦労しましたけど、あんな全然叩けんかった。めっちゃなんか軽々叩いてたけど、かなりかっこいいバンドですよね。で、あのドラムの子がすごくよく使ってる。うかっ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 て悲鳴もやっぱかっこいいですよね。やっぱファンクのやつなんかでよく出てくるので。で、これってハイハットのタイミング合わないと、こう、あんまりこう詰まった感じになっちゃうね。ついつい詰まった感じになりがちなんですけど、はい、これね、僕のもうね、バンドの原点っていうのは、パールっていうバンドがあって、名古屋でね、田村直美さんっていう、僕はその超尊敬してるドラム、ボーカリストがいるんですけど、なんか、ちょっとジャズも歌ってたみたいなんですが、もう一番最初にこうハマったバンドですね。そこの女性のドラマなんです。彼女がね、めちゃくちゃかっこよくて、これ全然できなかったですね。立ち位置。これは、かかとを、僕はね、かかとを下ろしてると、結構できなくて、体重乗せなきゃいけなくて、で、だから僕上げちゃいます。ヒールアップにしちゃって。だから、で、この時にハイハットが上で当たっちゃうと、パー足りないんで、必ずエッジで、ここのショルダーのとこでエッジ、この角を当てるのね。で、やるときに足はちゃんと、こっちはヒールアップで、こっちもヒールアップで。で、しっかり伸ばさなきゃ。どうしても、こうなるとなんか詰まった感じが。いっぱいいっぱいまで足を上げてあげた方が。だから、例えばレッドブースとかも、裏の時は僕ヒールアップで、で、表で開けたい時はもっとダラーンと。でも、デビッド・ガルマンみたいに、こういうこの歯切れいい感じはいいんだけど、タバダダダダダここは結構テヌートかけたい場合はかかと下ろしますね。こういうふうに、なので結構使い分けなんですが、これ歯切れ良くなる。裏拍は、表は僕はかかってやっちゃいますね。なので、僕の結論ですよ。僕の結論は、裏拍はいっぱいいっぱいまで上げてエッジで叩く。で、表も、でも表もスタッカート気味にやりたかったら、ね、スクイブケーキみたいな。こういう感じの時は、あ、でも僕表だとやっぱかかとを上げてやるかな。その時のニュアンスによるんですけど、手ぬると気味の場合は僕かかとを下ろします。で、裏拍だと手ぬるとかけてるともう間に合わないんで、だから、そうですね、やっぱ手ヌートかけたい時はかかとが自動的に降りてるって感じのイメージでございました。なので、いつの間にかできるようになってましたけど、できてるかどうかはまあちょっとまだ定かじゃないですが、まだまだね、もっともっとこうシャープに、もっと裏拍の閉じるとこを全部コントロールできるといいんですけど、そんな感じで、コントロール今僕はしておりますということで、ハイハットの裏拍のオープンクローズの、やり方ということで、今日はこんな感じでございました。ぜひ、なんかやり方、なんかこれいいよっていうのがあったら、ぜひコメントに、ね、書いていただけるとね、建設的な、楽しいなって感じになる。まあ、僕なんてまだまだ修行中なんで、ぜひ、いろいろ教えていただけたらと思います。本日は以上になります。今日もご視聴最後までありがとうございました。今日も最後までご視聴ありがとうございました。
今日の動画があなたにとって面白いなとかためになったなと思われる方は、いいねボタンを押してください。チャンネル登録の方もよろしくお願いします。私のメールマガジンがありますので、詳細の欄から URL がありますから、そちらで紹介ページの方で、ぜひメールマガジンのご検討ください。毎日僕からメールが届きます。ジャズドラムのこととか、ジャズの歴史のこととか、心理学のことについて、毎日動画とその解説をお送りしますので、よろしくお願いします。三大特典もついておりますので、ぜひご検討ください。それでは今日は最後までご視聴ありがとうございました。黒田和義チャンネルでした。